でこれでアクティベートにする方法はとりあえず分かりましたということで、まあ、別に僕が今回求めてるのはアクティベートじゃないんで、じゃあどうするのかというと、僕が欲しいのは、まあ、セルなんですよね。でセルはどこで手に入んのというと、まあ、これもエクセルと同じなんですけど、まあ、レンジなんですよ。レンジっていうクラスがあって、まあクラス、これはパーツと言いましたけど、まあ、ここどうだろうな、ここ書いてる、あ、レンジ can be a single cell in a seat って書いてるんですけど、まあ要するにですよ、これはレンジなんですよ、うん、いっぱい選んでる、これレンジ、範囲なんで、レンジっていうのは。でもこの1個もまたレンジなんですよということを言いたいわけですね。なんでこのレンジクラスっていうのを1個のセルに書き込みたいとか、そういう時はこのレンジクラスっていうのを使いましょうと。でそれをどうやって定義するかなんだけど、まあこれですね、シート .getRange っていうのがどうもあるみたいなので、これを見ると、でここにアクティベートする方法が書いてあって、アクティベートできるっていうことはですよ、まあ指定してるはずなんで、これ見てみると、シートをこう取って、で出ましたね、シートゲットレンジなんじゃらかんじゃらって書いてるんで、このゲットレンジっていうのを使ってみましょうか。でゲットシーツ0、これは配列使ってんな、まあいいや。でこう、まあ何にしましょうかね。僕ね、これ RNG オブジェクトって、これ Excel でねよく使ってたあれなんですけど、なんちゃらオブジェクトっていう風に OBJ でつけるっていうのはね、 Excel でよくなんか変数名、これは変数って言うんだけど、変数名をつけるのになんか使われてたネーミングだったんでね、うん、はい、なんでちょっと使ってみようかなっていう。でこれゲットなんだっけ、ゲットレンジだっけ、ゲットレンジでカッコって入れると、何を入れたらいいのかっていうのがここ説明が出てくる。これありがたいっすね、頭がいい、 Excel よりもはるかに頭がいい。でこれでロー、インテジャーで絡む、ローとこう絡むっていうのは、まあ置いといて、インテジャーは数字のことですね。でこれローはもうこれ Excel 用語ですよね。もうこれローがこっち12345で、カラムがこの横列、まあ、Excel 用語っていうかコンピューターはもう大体そういうあれなのかな、データベースとかもねそういう呼び方だもんね。で今回書きたいのはこの朝昇竜のアホバカ朝昇竜だけど、まあこれは12でいいでしょう、アホバカ朝昇竜の横に書き込んでやると思います。でこれセミコロン、でセミコロンはこれ JavaScript とか Java とかあと PLSQL みたいなのとかもそうだけど、命令の打ち止めですよね、これが。でこれを使うと命令がこれ一区切りですよっていう、まあ、これもねExcel の VBA では使わない区切り方なんで、型書いて変数書くのもね、これ JavaScript というか Java って感じですよね。でここに書き込んでいきたいんで、RNG オブジェクトドット、そうこれね、これもあるあるなのがこれですね、セット何々っていうのを使うんですよ。こういうのなんかメソッドって言うんですけど、ゲットする、値を取ってくる、値をセットするみたいな、こういうのメソッドって言うんだけど、こういうのはなんかね、だいたいゲットとかセットでまとまってる、うん、セットはもう想像通り値をセットすることで、ゲットはどこぞから取ってくること。だから、これもそうでしょう、ね、ゲットシートバイネーム、名前でゲットシートを取ってきます。で名前はこれですよ、うん、でこれはゲットレンジ、ね、レンジ取ってきます。でそれは12、ね、12ですよっていう、セルの12ですよっていう、まあ、そんな感じで、なんかめっちゃ分かりやすいですよね、うん、本当英語分かってる人だったらめちゃめちゃ簡単に理解できるっていう、これがね、プログラミングは特別なものだとかほざいてるバカがたまに現れるんですけど、まあ、全くそんなことないよって、そこに関して言うとね、まあ、覚えるのもクソ楽なんで、まあ、それ以外のところのね、用語とかの方がよっぽど難しいくらいですよね、業務知識なんで。それを言い始めると別に IT が特別ってことはないですよね、はい、ということでこのセットバリューっていうのを入れていって、例えばですけどね、ペロジーニョと入れましょうかね。これを入れて、絶対この書き方おかしいけどね、 Excel の癖が出てますね。ペロジーニョ入れるのカッコですよ、セットなんちゃらこれですよ、正しい書き方はね。どう考えても今 Excel の病気が出てましたね。でこれで書くと例えばシート4にね、
行くとこれテストってね、虫にしなかったっけ、そしたらここにペロジーニョというのが書かれているということで、でさらにですねこれをこう伸ばしていって、まあ、こうやって増やしていって、まあ、例えば2、3と2、こういうふうに書いていくと、これでちょっと保存してですね、でこれ回すと、おっとっと違う方向に行っちゃいましたね、これはしくっちゃいました、こう私としたことがこっちでしたね、はい、これは大変失礼しました、こっち側です、するとこっち側にね斜めの方向に増えていくという、まあこんなこともねできるんですよ。まあそんな感じでね、 Excel というかスプレッドシートに書き込むマクロを作るっていう基礎の基礎、そして調べ方っていうのをね実況プレイしちゃいましたね。いやこの調子でいくとまたなんかこういろいろとできるようになるんで、そのあたりもね紹介していきたいですね。だってねこれ押したらこれ1000個出てるからね、君バカっつって、まあこういうメッセージボックスを出すのもそうだし、このキョロキョロしてんじゃねえの1000回ループさせるのもそうですし、やんなきゃいけないこと山積みなんで、はい、まあ基礎といってもあといくつかはあるんでね、それを紹介していければと思うんで、今日はまあここまでにしといてやるか。